いただきます。でね、今日何の動画かっていうと、別に何もない、何もないわけじゃ、何かあったっけ、何かあった気がするんだよな。あ、そうだ、思い出したぞ。うん、本当にありがたいですね。あ、両手使っちゃった。まあいいや、いただきます。何の動画だよっていうね。うん。ズエーズエーだって、っていうことなんですよ。うん、なるほどねっていう感じでした。なるほどねっていう、現実的な問題がね、すごいこう降りかかってきたんですけどね。でも海外のね、フィットネスの人のね、 T シャツとかタンクトップとかいろいろ参考にさせてもらいましたけど、やっぱその方たちも正面なだったので、何が言いたいか分かります、何が言いたいか分かります。僕が正面だったから、いいでしょっていう。無理してまでは買わないでください。本当にね、もうこの金はもう別にもうドブにしててもいいかなとか言う人だけど、大丈夫ですので、うん、とか言ってね、5枚、実際ね売れたのが5枚とかね、5枚とかね。5枚は悲しいな。5枚は悲しいけど、うん、まあ無理しないでください。はい、で一応いろいろやってますし、でタンクトップはおそらくちょっと遅れます。はい、いいものがないです。うん、いいものがないっていうか、ね、うん、なんかあんまないのかな、タンクトップって。だいたいみんなね、 T シャツとかパーカーとかなんですよね。マグカップとかスマホケースとかあって、スマホケースは僕はね、作ろうと思って、これもう売れる売れない関係なしで、もうだから僕だけでいいやみたいな、うん、もう買ってくれる人は僕だけでいいや状態で作ってるので、なんかね、サイズがね結構難しいんですよ、合わせるのが。逆にどこに合わせて、どのぐらいのサイズでいくかとか、色合いとかね、食べてると喋れないからあれですよね。こういう動画やるんだったら、もうひたすら食べてないとですね。一応見てからね、ちゃんと見て、ね、よく考えてポチってしてくださいね。うん、T シャツ買うお金あったらね、ラーメン食べれるんでね、ラーメン餃子、おチャーシュー麺大盛り餃子にチャーハン食べれるので、
販売数がね少なかったところで別にあの何も何もないので、ね、うん、なところかな、うん。よかずっと回してたっていいんだけど、まあ時間もないけどあれだけど、あれば本来であればずっと回してたっていいんだけど、やめよう食べてるだけだしね。次はお腹やりますね、うん、お腹やって、でまあ開始しましたみたいな T シャツ関係だね、開始しましたみたいな動画1本作って、それから胸トレかな予定では、うん、ちょっともう上で食べます、流れになっております。はい。